お待たせしました。ケーブルカーを発車いたします。本日は御岳山ケーブルカーをご利用いただき誠にありがとうございます。ケーブルカーは安全な乗り物ではございますが、事故防止のためやむを得ず急停車をする場合がございます。必ずお近くの手すりなどにおつかまりください。ケーブルカーの線路の全長は1100メートル。ご乗車されました御岳山駅の標高834メートル。これから向かいます滝本駅の標高407メートル。上下の駅の高低差424メートル。平均勾配は関東1の22度。耐久勾配25度の斜面を時速 11.5km の速さで走行し、約6分で滝本駅へ到着をいたします。当社では新水害警戒を行っております。駅構内車内にて不審物を発見されましたお客様、お手を触れずにお近くの駅係員乗務員までお知らせください。これより中野茶屋橋梁を走行いたします。橋梁の下には参道がご覧いただけます。右側が武蔵御嶽神社方面、左側が滝本駅方面へと続いております。ケーブルカーでは6分で下るこの高低差を3度歩かれますと50分より1分ほどお時間がかかります。中間地点へと参ります。皆様ご乗車の武蔵号と下から参ります御嶽号がすれ違いによる交換を行います。下から参りますケーブルカーは信号方向右側を通過いたします。またこの中間地点は東京スカイツリーと同じ標高634メートルの施設でもございます。当ケーブルカーで最も急な25度の斜面を走行してまいります。今後、25度という言われピッと来ないときにはこの角度をどうぞ思い出してみてください。
のでご注意ください。よしよし。